マノッチです。よろしくお願いします。蔵元クエストやっていきましょう。今日から CS ですね。今日はファーストステージ、取っていきたいと思います。ちょっと負けたらね、もう最終回なんですけども、まあ一応ね、4月の20日の、MLB ザショーまでの、つなぎの企画、おそらく単発ネタを1週間、まあ2週間ぐらいか、ちょっと続くことになると思うんですけども、はい。まあ、ちょっと もうちょいやりたい。単発ネタがそんなに多分思い浮かばないから。はい、ということで、まずコメント読んでいきましょう。大谷翔平選手、すごかったですね。ハイライトでしか俺はちょっと見てないんですけども、すごいね、こうポンと投げてポンと打ってちょっとね交代の仕方が心配ですけども、まあその球団発表では問題ないと言ってるみたいなので、まあ大丈夫なのかなと。シーズン序盤から今の難易度ならどんだけひどい成績になったのか気にはなるよね。俺が一切ズルせずにさ、本当にその今の難易度で本当に年間やり通したらどんな成績になったのかは気にはなるよね。ネオくんとか、手越くんじゃねえや、江越くんごめん、いや、まあまあまあ、ね、手越くんだってポテンシャルはきっとあると思うからね、タイガーじゃないだけで。1年目の蔵元選手はエースキラーと言われてました。マイケン相手によく打ってました。俺これエースキラーって呼ばれてたのなんか俺知ってるかもしれないな。巨人、丸、ウィーラー、中地、若林がコロナ陽性になり、今週は阪神、広島と上位と対戦なので早くも正念場になりそうです。戻ってきた時に後遺症とかがなければいいですけどもね、そのコロナでも、まあ、その程度の差というかさあるみたいじゃない。だからなんか後遺症とかなければいいですけどもね。パワープロのアップデが、4月の8日ですか、来るみたいですね。で投手成績に RC27 あと FIP でいいんですか、つくみたいですね。野手投手成績か、これがどういう成績なのかちょっと俺には分かってないんですけども、とりあえずアップデートであれだね、監督プレーのバランスがどうなってるかっていうのをちょっと確認したいですね。マノチとコラボしたいときって、ウーム、ジャニーズ事務所、道庁、どこに申請すればいいですか？ジャニーズですね。ユニクロとか着ますか？マノチは高級ブランドしか着てないイメージ。いや、俺からすればね、俺ユニクロとも高級ブランドだと思うんだよね。高くない？しまむらとか3期でいいじゃん。1000円せずに、いろいろ買えるぜ。企画と企画の間にこの間コメントであったデトロイトやればいいんじゃないですか。デトロイトね、全く撮ってないやってもないし、ただ今週あたりちょっとやれそうかなと思ってんでね、もしデトロイトアップするのであれば俺がもう最初から最後までもう撮り終えた状態で、毎日アップって形になると思います。ジブリ映画見たりしますか？見ないですね。ハウルとハウルの動く城、ハウルと動く城、キムタクのやつは一応通してみたけど内容も覚えてないし、他のやつは通してみたことがない。難易度は、変わらずでございます。よし、やっていくか。今日ね、俺打つよ。普段動画を撮ってない時の体勢に今構えてるから、普段はねこう結構ね背筋のピンと伸ばしてやってんだけど、今日はもうダラッとした状態でやっていくか。ランナーソースなしだ。はい、よし、これでいこう。見とけ、ビシッと打つから。やっぱこうね、俺監督プレーの時の短期決戦で強いじゃん。やっぱそれはねちょっと選手操作でもそういうところを見せたい。なんだろうな、まだ打席も立ってないけどさ、今日も心配だな。バッチコーイ、いい当たり、これはどうか、一二塁間を破る。うん、先頭バッターを出してしまいました。ノーアウトランナー。いや、なんかあれだな、動画撮る時の体勢じゃないと喋りにくいな。なんかスイッチが入んねえっつうかさ。引っ張った。さあどうだ。
伸びる、伸びていく、大丈夫かい、ああ、いいよいいよ、気合が入んねえな。さてちょっと一打席、この一試合目はちょっとこの体勢でいくわ、この体勢でいくわってみんな伝わないと思うけどさ、いくわ、引っ張った、これはどうだ、なんかね、喋りにくいんだよね、ベイスターズ、なんでしょうね、こう背中が圧迫されるからなのかな、すごい喋りにくいんだよな、打った、うまくさばいて、いいよ、これでスリーアウト、ちょっと1打席目立ってみて、まあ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 、見てて、普段の俺の実力はこれで発揮されると思うんですよね。ということになります。さあ、そのエースをベイスターズ打線がどう打ち崩していくか非常に楽しみです。打てる気する、うん、際どかったですよね、はい、外のストレートわずかに外れてボール、ボールになります。いやダメだ、気合入んねん、際どいコースには投げ込んでいます、気合入んねんな、喋りにくくてしゃあねえな、高め空振り、3ボール2ストライク、うん、次が6球目、あちょっと体勢があるわ、ワンアウトです、戻すわ、ちょっとあのマイクのギギギギって音が入ると思う、ちょっとごめんね、許して、それね、はい、すいません、3回の裏に入ります、よし、 DeNA ベイスターズ打順よく1番から始まります。俺ね思った、やっぱバッティングよりもね、おしゃべり大事、先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています、打てなくても前の打席は俺しゃべってられるない感じでしたよね、今度はやり返さないといけませんよ、ね、オーケー、セカンドが取るアウト、ワンアウト、何やってんだか何やってんだかだよね、ゲッツー、さあ外してくるのか、インサイド、打球はセンターへ、打球はフライになっています、センターが取りました、いやというかメジャーは MLB ザショーは二刀流できるんでしょ今回、これが2球目、やりたいね、打ちました、セカンド取った、セカンド送球アウト、ウェイ、送球が間に合い二塁フォースアウト、先ほどのプロスピとかパワープロも日本の野球ゲームもそうだけどさ、さあその二刀流システムをゲーム中に入れることになったのはさ、もう絶対に俺大谷翔平選手の影響だと思うんだ、それも間違いないと思うんだけど、すごいよね、ゲーム業界まで変えるんだぜ、先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています、打いベイスターズ1点リードで迎える5回の攻撃です、赤星さん、まずはリードを広げていきたいですね、そうですね、まだ1点差ですから、打てる気がしないな、追加点が欲しいですよね、そうですよね、相手にプレッシャーをかけておきたいですね、打つぞ、変化球絡みちょっと待ってくれあのね、いやいいや、いつも通りってこと、打ちました、ライトに上がった、ここは打ち上げています、もう大したもんだと思うよ、毎回毎回打てないのにさ、その場その場でさ何らかの言い訳をね考えて言ってる、喋ってるわけだから大したもんだと思うよ、もう言い訳だってないよ、倉本がバッターボックスに入ります、今日はまだ当たりがありません、先ほどはバッテリーにしてやられた感じでしたよね、ここは狙い球を絞っていった方がいいかもしれませんね、打ちます、そうですね、ベイスターズリードで迎える早いな、赤星さん、点差がありますんで、ここは自由に打たせるということになるでしょうか、まあ、当然そうなってきますよね、ただ長打というよりは言っとくわ、この打席三振はしな い, 思います、ね、まずはこの先頭バッターを出していきたいところです、しない自信がある、打ちました、サードが前に来る、取った、アウト、ワンアウトです、どうするどうしようか、いやまあまあチームが勝てればね、もうそれでいいんですよ、というかあれか、俺今日3試合やるつもりでいたけど2試合で終わる可能性全然あるんだ、だよね、そうだよね、今日は見事な完封で白星を挙げました、まあまあまあ、それならそれで全然よし、ちょっと待てよ、
2試合しか、いや調子下がったでや、今の俺ね、あのみんな気づいてなかったと思うけど、俺ね動画始まる前にドーピングしてたの絶好調で臨もうと思ってたの。だから昨日の動画終わりと今日だったら調子が違うんですよ。寺島くんか、ちょ、しょうがない、よし、ちょっとでも何か見せ場を見せ場をね、ちょっと欲しいですよね。今プレーボールがかかりました。だってもう今日に関しては本当あの守備も打席もなんか人形を立てた時はそれで済むってなっててからね。はいよ、ナッチよ、おうゲット取るよ。出た、首位打者、おっつけて打ちました、高く上がった、ぐんぐん打球が伸びている、伸びて、青木さんっていくつだろう、最年長の首位打者って年齢いくつぐらいなのかな。で誰が取ってんだろうね。打ちました、いい打球だ、伸びていく、どうだ、入れば先制、入った、ホームラン、これはまずいよ。まあまあまあ見といて見といて。倉本が打席に入ります。まずはこの先頭バッターを出していきたいところです。ちょっと、ね、最初の試合は、ね、やっぱね、あの試合に入る、体勢、俺のねがね良くなかったけど、今はちゃんとこう実況をプレイするよっていう間のっちになってるから、もうそうなったら打てるよ、ね、はい、変化球わずかに外れてボール、見といて、ボール先行です。打ちました、おい、打球伸びる、センター掴んでワンアウト。いや今のはね、うん、ヤクルトうまいんじゃないかな、あの守備位置っていうのかな、やっぱあそこに人は置かないあそこに人は置かないね、通常はやっぱあれは守備がうまい。アワヤという大きな当たりでしたよね、タイミング合ってるんで今度はやってくれるんじゃないでしょうか、期待しましょう。いやー、里崎さん耳障りだな3球目は何で来るか。いやもう里崎さんに当たるしかないもん俺も。いで、まあ、里崎さんの言うように、まあ、いい当たりではあったよ。インコース決まりました。まあまあまあ、期待はできるんじゃないですか、ヒット1本ぐらいは今日。はい、これはちょっと動画のこととか無視していい、ちょっと遊ばないわ、ちょっと勝ちに行きたいから、ちょっとここはちょっと普通に打って点取るね。初球は何か、ちょっと遊ばない俺を見せときたい。外の球打った、ボテボテのピッチャーゴロ、取った、一塁送球、オッケー、一塁アウト、その間にサードランナーほらほら、今のところ打点を上げれないのが一番ダメだから、打点を上げる場面だから。先ほどの打席で打点を上げています。よし、俺の打点によって追いついてるぞ、俺の打点がなければ落ちてないから。いや里崎さんね、俺喋ってんだよね、かぶるんだよね。ワンアウトランナーありません。低めの変化球は決まりません。ボール先行です。ランナー操作しておきたいな。ちょっとヒット一本打っていいかい。打ちました、これはどうか、取りました、2アウトになりました。いやどうする、終わるぜ試合これ終わるぜ。いや待って、これ守備見せ場だ。このピッチャーはいい牽制するんでリードを取りづらいでしょうね。見せ場だ、見せ場ですね。左中間へ、さあいい当たりになった、ここは打ち上げています、抑えて2アウト、ボールは中継、2アウトランナー1塁とか、頼むって、来いって、来いって、どんと来い、任せろって俺に。見逃して三振です。試合終了、 DeNA ベイスターズが僅差で勝利を。いやいやいや、試合も終わるしだ。うん、1点差かい、勝ったのは。ってことは俺があの難しい球をしっかりとバットに当てて打点を上げたと、そういうことだよね。そこはやっぱ響いたよね。どうする、巨人1試合ぐらい取る1試合ぐらい取るか、明日長くなる可能性十分あるわけで、1試合ぐらい取っておいてもいいんじゃないかい。俺菅野選手得意だしさ。いやどうしようかな、
明日だな、明日だわ。あ、そういえばね、ちょっと、まだちょっとシーズン終わってないんですけども、俺が成長させた倉本選手の能力を見たいと、はい、こんな感じでございます。これさ、選手の成長、どんぐらい成長したかっていうのは見れたりしないのかな。能力上がる前こんな感じだったよみたいなさ、あったりしないのでしょうか。なさそうかい。ないことないと思うんだけどな。ちょっと見当たらんな。うん、はい、じゃあ終わろうかな。終わろうかな。終わっちゃおうかな。はい、ということで、終わろうと思います。大活躍。明日やるぞな。よし、切り替えていくぞ。さよなら。